アイテム番号、SCP-631JP、オブジェクトクラス、ユークリッド、特別収容プロトコル。SCP-631JP はサイト、8181の定期見物収容室に収容されています。SCP-631JP はサイト、8181内の職員用ロビーの壁にかけられています。収容違反を防ぐため、担当の者は適宜 SCP-631JP の存在を確認することが義務付けられています。右端に、日付、曜日、日直を記載する欄があり、担当者は出勤時に該当事項を記載してください。両端から45程度のスペースを職員用伝言板として自由に使うことが許可されています。SCP-631JP は人との関わりを望んでいるため、適度に話しかけてあげてください。SCP-631JP はサイト、8181の地下収容室に収容されています。事故の発生を防ぐため、SCP-631JP の収容室付近に音の刺激により活性を示すオブジェクトの収容は避けてください。SCP-631JP の行動が目に余ると判断された場合は、耐性のある任意の職員により、SCP-631JP の携帯に応じた鎮静化処理を行ってください。説明。SCP-631JP は通常 180×90×3 の一般的な黒板です。筆記面は通常の用途で使用することも可能ですが、SCP-631JP との対話の際にも用いられます。話し相手がいない時は SCP-631JP によりイラストが書かれていることが多いです。SCP-631JP の発言はチョークで記述される形で現れ、また訂正される際は黒板消しで消したような跡が残ります。どちらも操作中と思われるとき、黒板表面には何も存在していないことが確認されています。SCP-631JP の発言は市販の黒板消しで消すことが可能であり、またそこから採取された成分から。SCP-631JP が使用しているチョークが市販されているものであることが判明しました。SCP-631JP は攻撃性こそ持ちませんが、外敵に対し不快を逃す防御反応が確認されています。これは黒板に爪を立てた音に酷似しており、耳栓などで聴覚を制限しても変わらず聞こえます。ただし貫通性以外は音そのものに特異性は見られず、耐性のあるものにとっては騒音であること以外無害です。また、SCP-631JP の筆記面を塗りつぶすなどをすることにより SCP-631JP の活性を鎮静化することができます。SCP-631JP へのインタビューによると、意思を持った時期は覚えていないと発言しています。また自らが異次様な存在であることは理解しているようですが、自身の持つ特異性については理解できていない部分が見られます。SCP-631JP は、県、市にある、中学校で発見されました。当時 SCP-631JP は、勝手に描かれる黒板アート、という七不思議の一つとされていました。調査のためエージェントが潜入した際、絵が変化するオブジェクトと想定したことから経過観察を試みたところ、変化は見られませんでした。そのため調査が打ち切られることになりましたが、最終日に SCP-631JP に、お疲れ様、という文字が現れたことから、SCP-631JP が意思を持った存在であると判明し、その後 SCP-631JP を収容しました。SCP-631JP は収容当時こそおとなしくしていたものの、収容から3ヶ月ほどで様子が変化しました。収容室付近に人が通る際、不快を逃す特異性を見せました。調査の結果、これは SCP-631JP が人に話しかけようとして行ったものと判明しました。インタビュー記録、SCP-631JP。対象。SCP-631JP。インタビュアー。研究員。付記。ビデオカメラを設置し、SCP-631JP を撮影。記録開始。研究員。最近あなたの収容室から不快音が聞こえるという報告が出ています。なぜそのようなことをするのですか？ SCP-631JP。すみません。ですが私は声を出すということができないので、こうでもしないと話しかけることができないのです。研究員。話しかけるとは言いますが、何かありましたか？ SCP-631JP。いえ、それほどのことではないのですが。研究員。どうしました？
SCP-631JP。正直最近暇で。研究員。はい。SCP-631JP。学校にいた時は良かったです。いろいろ人がいて、いろいろなことをしていて。SCP-631JP。ここは何もないです。そういう施設だというのは理解しています。私が知る必要がないことも理解しています。研究員。ここはあなたのように特異性を持ったオブジェクトを収容する施設ですので、何をしているかを教えることはできません。SCP-631JP。理解しているつもりです。ですが私は自分では動くことすらできません。一人遊びにも限界があります。研究員。申し訳ありませんが、ある程度の我慢はしていただく必要があります。SCP-631JP。何らかの文字が書き出されたが、少しの間を置き消えされる。わかりました。記録収容。その後、SCP-631JP 配置時的に落ち着きが見られたものの、再び職員に対する呼びかけが行われるようになりました。遮音性の高い収容室への収容も検討されましたが、その特性から無意味と判断されました。隔離施設への移送も検討されましたが、不快音から頭痛を訴えるなどの苦情が出始めたことから、応急処置として現在の場所に移動されました。現時点で SCP-631JP の収容という点で問題はないと判断されています。現在隔離施設への移送が検討されています。SCP-631JP に新たな特異性が発見されたことから、地下収容室への収容が決定されました。年4月1日の朝、担当者が SCP-631JP がかけられているはずの壁にホワイトボードがかけられているのを発見しました。担当者が他の職員に知らせようとしたところ、ホワイトボードに、ドッキリ、の文字が現れたことから、それが SCP-631JP であることが判明しました。これに対し SCP-631JP は、最近の学校は黒板じゃないって聞いたから、携帯変化については、やってみたらできた、と言いました。このことから SCP-631JP に自身を変化させる能力があることが判明しました。年4月1日。SCP-631JP の形態変化について検証した結果、SCP-631JP は任意の、筆記が可能な板に変化することが可能であると推測されます。しかし、形態変化の可否は SCP-631JP の自己申告によるものであるため、この規範が必ずしも実際の SCP-631JP の能力と一致しているとは限りません。ですがその一方で、形態変化により SCP-631JP の収容違反が可能になる恐れがあるため、現時点での追加実験は慎重に行うことが推奨されます。以下、検証による SCP-631JP の形態変化の可否。検証物品結果補足。規格の変更、か、黒板状態では最小でハガキサイズ、室内で行ったため最大は不明ですが3メートル ×3 メートル ×1 メートルで、上縁、短辺は共に余力があるそうですが、厚みに関してはこれ以上の拡大は不可能なようです。逆に厚みのみの拡大は上縁、短辺と比べて上限が低く、板の形状を超えないよう厚みには制限があると考えられます。ホワイトボード、か、文字はホワイトボード用のペンで書かれていました。キャンバス、か、布部分のみでの変化は不可能でした。文字は油絵の具で書かれていました。色紙、か、文字は油性ペンで書かれていました。厚紙、負荷、色紙との違いが、厚みによるものか強度によるものか検討中です。方眼紙、負荷、ただしキャンバスと同様、看板に貼り付けられているという形でなら可能でした。プラスチック製の下敷き、か、文字は油性ペンでした。掛け軸、負荷。屏風、か、文字は墨であると推測されました。版画用板、か、文字は彫刻刀で彫られたように削り取られました。またすることを想定してか文字が反転して現れました。この時出た木くずは SCP-631JP が変化した瞬間消失しました。厚さ5ミリの銅板、
果、文字は彫り込みの形で現れました。しかし他のものの比べて筆記に時間がかかりました。理由を聞いたところ、難しいです、と現れたことから、実際の描画速度に比例していると考えられます。サイト、8181内の一般研究室のドア。か、文字はペンキによるものでした。サーフボード、か、文字は塗装用スプレーでした。ビート板、か、文字は油性ペンでした。板状のものなら記名という点で融通が効くのかもしれません。野球ボール、負荷。ペットボトル、負荷。粘土、負荷。仮に買われたとして、どうやって話せばいいの?との発言から、記入する形の媒体が必要なようです。版画用板が可能だったのは、紙にするものであったためと考えられます。タブレット端末、負荷、理由が、仕組みがわからない、であったため、構造を理解できれば変化できる可能性がありますが、収容の観点からその検証は見送ることにします。総括、板状のもので筆記が可能なものなら変化可能なようです。ただし筆記が必要という点からか、無地のものに限定されるようです。筆記の形式はその媒体に適したもので現れます。SCP-631JP の発言のうち、黒板やホワイトボードなどの書き直しが可能なもの以外は SCP-631JP 自身にも消去、訂正することができず、新たに変化し直すことでリセットすることが可能です。また不快音を出す特異性については、どの形態変化にもおいても同様の音を発することが可能であると判明しています。年4月日。SCP-631JP の形態変化についての検証実験の際、ホワイトボードの状態で厚みを減らす試みから、厚さ1程度の一般でいう、ホワイトボードシートの状態に変化しました。SCP-631JP はホワイトボードシートの存在を知りませんでした。これにより、SCP-631JP の形態変化は、SCP-631JP がその存在を知っているかに関わらず可能であると考えられます。また同時に、板の状態を保つという仮説が間違っていたことが判明しました。この時、研究助手が誤って SCP-631JP の一部を損傷、分断してしまいました。SCP-631JP は悲鳴とともに不快音を発し痛みを訴えましたが、少しの間を置いて落ち着きを取り戻しました。SCP-631JP に確認を取ったところ、損傷時に痛みを感じはするものの、分断による痛みは感じないようです。分断された SCP-631JP の一部は特異性を見せず、SCP-631JP が通常時の黒板に形態を変化させた際に消失しました。しかし、変化後の黒板は損傷した部分と同じところが損傷しており、そのことを SCP-631JP に指摘し、再び形態変化を行うことで修復されました。このことから、SCP-631JP には形態変化を用いることによりある程度の自己修復能力があることがわかりました。これまで判明したことを総合すると、SCP-631JP の特異性は SCP-631JP 自身にも未知の部分が多く、また SCP-631JP 自身が不可能と思い込んでいる可能性があります。また、SCP-631JP は時折自発的に検証を試みることが見られるため、研究外で新たな知識与えないようにしてください。SCP-631JP の持つ特異性が元から存在していたものか、新たに獲得したものであるかは不明です。そのため、現在 SCP-631JP の製造、販売元の調査が行われています。ホイ1。この実験以後、SCP-631JP にはたびたび形態変化が見られます。所定の位置に別のものがかかっていても、それが SCP-631JP である可能性が高いので冷静に対話を試みてください。ホイ2、SCP-631JP は、壁、になっていることもあります。何もないと思ったら壁に話しかけてみてください。